ぜひお立ち寄りください。さあ、それでは先ほどと同じく1分間参りましょう。よい。
場所変わってなかったじゃん。これどう読むぞ、場所は。さあ頑張ってください、ヤスチーム。バック終了しました。ちょっと待って、終了。マットマット、おい、なんか野手チームの方のマットだけずれるとなんだこれ。場所変えてしてるよ、場所入れ替えたんですが、2回戦でもなぜか野手チームの方がマットが動くという発表しました。ごめんなさい、これ2試合もう投手チームが勝ったので3試合中2勝したの、これで終わりとなります。ふざけやがって、誰がマットに細工したか。あれ、さあ、野手終了。長谷川さん、どうですか、野手陣、キャプテン。ちょっと細川さん、まずいね。でも、今の綱引きは右側のせいです。なぜですか。なぜですか。綱巻いてるだけで何もしないです。キッズ、キッズ一番後ろで綱巻いててスタンドしっか構えてたけど、どうでした。一番野手チームで貢献したと思うんですけど、お疲れ様に認められたら嬉しいです。波乱です。でも、ヤッシームの方が下半身使ってたんで、マットが耐えきれてなかったです。そうなの、ちょっと言ってるけど、僕のヤッシームが腰がグッとなってるから、マットが耐えきれなかった。そういうことでしょ。そうです、そうです。そういうことだ。難しいね。どうだ、勝ちですね、僕らの。本当に何言ってるか分かんないんですけど、明らかにバグってます。感じてます。